こんにちは、深田チャンネル深田静香です。今日は2020年4月12日です。今日阪神競馬場で開催される G1 レース桜花賞の馬券を即パッドで買ってみました。今回は即パッドで購入しました。阪神競馬場の11レース桜花賞をクリックして、私は馬連のボックスを買うので選びます。で、私の会員名が4番のと5番、そして13番と17番、これで金額を入力していきます。馬番4、5、13、17で1つ500円で買います。で、ここの金額のところに500円なので5を入力して、この展開セットを開くと全部出てきます。4等ボックスで6通りで、入力終了で合計金額のところ3000円と入力します。これで投票をします。投票で、これで OK を押したら、もう一回投票で OK を押したら完了です。はい、これで投票が完了しました。さあ、今日のレース、発走が15時40分です。馬券を買ったあなたも買ってないあなたも、ぜひテレビの前で応援してください。深田静香でした。さよなら。